さてと。これで行く。やるか。降りかかる火の粉を払おう。敵がいる。たぶん倒そう。毒みたいだね。まずいな。ジャック、体勢を立て直そう。そんな、ジャックが、ジャック！お出迎えだな。また引き崩す。
気を引き締めていこう。やるか。ジャックがいれば負けないさ。この後どうする？行くぞ。張り切りすぎたかな。圧勝だな。敵だ。サクッと倒そう。続いて対処するしかないな。本気だな。
ここなら大丈夫か。俺はまだやれるけどな。大歓迎だな。ジャック、戦おう。離れられたかな。一度体勢を整えよう。健康だ。これで行く。ジャックが見せるあの力こそ俺たちが探し続けているものなのか。確信が欲しい。強い魔物と当たればはっきりするかも。キューブ見つけたよ。さてどうするかな。
誰もいないな。海賊に騙された？あの戦いぶり、まさにジャック。ああ、ジャックだ。やっと巡ってきた。何が？素晴らしいぞ、ジャック。そしてアッシュ、ジェド。やあ、ネオン。なぜ知っている？それがダークエルフさ。ダークエルフとは。俺たちはクリスタルの在りかを知りたい。それだけだ。これは頼もしい。未来を切り開くのは君のような大雑把な人なのだろうな。称賛と受け取っておこう。ここがこの城だ。そしてこの森を抜け、さらに進むと塔がある。風のクリスタルはその塔の頂上。森も塔もなかなか厄介だから気をつけるんだな。何か質問は？お前がカオスと取引をしたという話は本当か？カオスと取引するのは君たちだよ。カオスとは混沌の闇が意識を持った魔物。クリスタルが機能を停止したのはカオスの仕業。クリスタルを復活させたければカオスと取引をするしかない。もちろん取引というからには代価が必要で、それは君たちの命ということになるだろうね。何がおかしい？旅立ってから聞いた一番喜ばしい情報だ。良い旅を、ジャック。